2020年ホーム最終戦セレモニーを行います。まずはじめに株式会社大分フットボールクラブ代表取締役社長榎木徹より皆様にご挨拶いたします。皆さんこんにちは、大分トリニータ代表の榎木でございます。今日はホーム最終戦です。本当にたくさんの方が集まってきてくれ、来ていただいてありがとうございます。今シーズンはコロナという状況の中、本当に厳しい年でございました。そういう中でトリニータを支援していただいたファン、サポーターの皆様、そしてスポンサーの皆様、経済界、行政の皆様、さらには試合のを支えていただいたたくさんの方々に改めてお礼を申し上げます。本当にありがとうございました。コロナという厳しい状況の中にあって、我々トリニータクラブもですね、本当に厳しい戦いを強いられることになりました。クラブの経営状態からいくとですね、非常に厳しいものがありまして、首都圏戦略を見直すという中で子会社を解散するという厳しい判断を迫られることもありました。しかしながらこうやって多くの皆様に支えられて今日を迎えることができました。コロナで中断している中、デジタルあるいは映像ということでですね、いろいろな試合の楽しみ方が増えてきました。そういう流れというのはこれからも止めようがないのかもしれません。でしかしながらこういうスタジアムに集まって周りの人と本当に一つのチームを応援しながら一緒になっていく、こういう楽しさこそスタジアムの醍醐味だというふうに思っております。我々はこのスタジアムリアルの楽しさというのをもっともっと追求して、ワクワクドキドキする試合、そして楽しいスタジアムを届けてまいりたいというふうに思っております。また一方ではこのコロナの関係でファン、サポーターの皆様、スポンサーの皆様との関係を取り直すいい時期でもございました。そういう意味で地域密着ということを改めて真剣にやっていきたいというふうに考えております。チームは今11位という順位になります。6位という目標を掲げておりました。それには少し及びませんけど、この過密日程の中本当によくやってくれたというふうに思っております。そしてこのチームがですね、この成績を取れたのはピッチに立っている選手だけではなくて、それを支えている、練習に参加している全ての選手の結果であります。この素晴らしい選手スタッフに皆様もう一度拍手をお願いいたします。来年は20チームで争い、4チームが降格するという厳しい年になります。しかしこういう時期であるからこそですね、我々は走って走って、そして元気を多くの皆様に届けていきたいというふうに思っております。スポーツで地域を活性化する、まあ、よく言われていることですが、それを本当に実践していきたいというふうに考えております。そのためにも皆様のご支援、ご声援が必要でございます。去っていく仲間もおりますけど、どうかトリニータという一つの絆で結びついておりますので、より多くの皆様がトリニータを応援してください。本当に今シーズンありがとうございました。続きまして片野坂智弘監督より皆様にご挨拶があります。それでは片野坂監督お願いいたします。皆さんこんばんは、監督の片野坂です。まずは今日のホーム最終戦、並びに今シーズンのホーム戦、本
本当にご支援ご声援ありがとうございました。今シーズンホームで5勝しかできませんでした。そして7敗、そして今日引き分けでお分け。この成績は決して満足できるものではありません。皆さんももっともっと鳥に正しい躍動感を持ったアグレッシブなサッカーを見たいと思います、思っていると思います。来シーズン本当に厳しいシーズンになると思います。それを覚悟で我々はやります。そして今シーズン目標を達成できませんでしたが、来シーズンは必ず目標を達成できるように、そして皆さんが喜んでいただける励みになる活力になるゲームをこのピッチでたくさん表現したいと思います。新型コロナウイルスの影響で今シーズンというのは非常に大変で困難な状況になりました。これは我々だけでなく本当にたくさんの方が、いろんな方がそういう状況だったと思います。そのような中、サッカーをしていいのか、サッカーができるのか、本当に不安な中で我々は自宅待機、自粛期間過ごしてました。そして無観客からですけど、徐々にまたサッカーのある日常が戻ってきて、こうやって最終戦までサッカーができたこと、本当に幸せだと感じています。それもひとえにいろんな方がこの試合に向けて、リーグに向けて再開できるように尽力を尽くしてくれたと思います。医療従事者の方もはじめ、スポンサー様やこのドームの方々、そしてボランティアの方々も、そういう状況の中でも最後まで我々のサポートをしていただきました。本当に我々はいろんな方のおかげでサッカーができてます。その感謝を来シーズンパワーに変えて、思い切ってこのピッチで皆さんの励みになるようにアグレッシブにチャレンジしたいと思います。最後になりますが、毎回毎回このような時に、このような状況で大変恐縮ではありますが、来シーズンのシーズンパスをご購入の方はぜひ来シーズンも継続していただき、まだ買われてない方はぜひ新規にご購入どうかよろしくお願いします。来シーズン J1 20チームです。試合数も多いです。たくさんあると思います。いいゲームを必ずお見せしたいと思います。どうかこれからも大分トリニータをサポートしてください。一緒に2021年のシーズンを戦いましょう。これからもご支援ご声援どうかよろしくお願いします。今日はありがとうございました。キャプテン鈴木義則選手より皆様に一言いただきます。それではお願いいたします。今シーズンも行政、スポンサー、ファン、サポーターの皆様のおかげで僕たちはサッカーをすることができているんだなということを感じることができました。当たり前にできていたサッカーができなくなって、改めてサッカーができることの幸せを感じることができました。この思いをコロナ禍の期間だけではなく、これからのサッカー人生において僕たちは皆様に感謝の思いを持ちつつ、このピッチでプレーしなきゃいけないんだなと思っています。来シーズンも厳しい戦いになります。皆様のご支援ご声援があって、その困難を乗り越えていけるのではないかと思っています。来シーズンも今年以上の
甲子園ご声援よろしくお願いします。